信号投げね、タイのね、もうこういう動画が戻っちゃうね。さっきさ、ミシュランの顔漫画屋の動画を上げて、ね、結構、ね、みんな知ってるようで、でもあそこは味普通だぞって言ってね。うん、正直 M1 もそう思った。ミシュランとはいえ、いや、大体そうなんだよ。ミシュランって言われてるお店、チェンマイにいくつかって言っては見たんだけど、どこも大差ね、M1 たちの感受性の問題なのかな。タイ人の中にはうわこの顔漫画すげーっていう風に、そういう風な他と散々比較したそういったあれがあんのかな。ちなみにエミアンチのレストランの日本食屋のご飯すげーまずいんだね。でもタイ人は何とも思ってないみたい。こんなもんじゃねえかっつって。でも日本人が来て食うとお宅のライスまずいねっていうね、そういう指摘されるんだけど、タイ人はみんな気にしてないんだよね。だからエミアンたちが顔漫画にあんまり詳しくないんじゃねえかな。それにしても長えな、この待ち時間に動画撮るっていいかもな。まあね、顔漫画に、ついて、ミシュランの顔漫画屋さん別に普通だけどな。まあ、エミアンもそう思ってる、正直ね。ただ、確かに他のカーマンガよりも、グラブがたくさんバーっと並んだでしょ。やっと変わったよ、ふざけやがって。おっせー。